これからの時代の真を考える番組、真相。新時代を創造する。皆さんこんにちは。日本手仕事図鑑編集長の大牧です。日本手仕事図鑑の新番組、真相。記念すべきお一人目のゲスト、株式会社山地区の3代目、山崎翔吾さんです。今回は後編をお送りしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、前編、はい。前編見てもらえばいいですよね。そうですね。はい。誰なんだろうみたいなのね。ぜひ。あ、そしたら簡単に、ちょっとだけ自己紹介を改めて。はい。はじめまして。皆さん、こんにちは。熊本の南関町で、竹の橋だけ作り続けている、株式会社山地区の、山崎翔吾と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。詳しいビジネスモデルに関しては前編をぜひ聞いていただくとして、で前編ではですね、コロナウイルスの影響もあって今こういう厳しい、向かい風が吹いている、逆風が吹いているというお話も伺ったんですけれども、その反面いろいろなポジティブな戦略なんかも山崎さん仕掛けているというお伺いしているんですけれども、うん、機動力が売りだった山崎さんが、まあ、リアルな売り場を奪われた中で、僕はすごく興味深いなと思ったのはやっぱりオンラインの方に目を向けて、うん、EC サイトを少し力を入れ始めた段階ですでに今までの売り上げの2倍の売り上げを立てることができたっていうお話を伺ったんですけれども、うん、はい、そのあたりをまずお伺いしてもよろしいですか。そうですね、まあ、実際僕らも、まあ、僕らも動けないし、まあ、お客さんも商業施設閉まっているので物が売りたくても売れない状況っていうのは多分続いてるじゃないですか、うん、はい、物がいらなくなったわけじゃないんですよ、おそらく、はい、うん、実際にやっぱ出かけられない分お家で過ごす時間は多いし、はい、やっぱりその分暮らしで使うものにこだわろうっていう人は絶対いると思うので、だから僕はなんか販売のチャンネルが変わったんだなっていう意識をすごい持って、なるほど、はい、そこはじゃあお客様に届ける方法が今までは小売店様にご提供して、お届けするのではなくて直接個人のお客様にお手に取ってもらえる情報提供だったり、アプローチの仕方をちょっと考えなきゃなっていうのが、一番やっぱ手っ取り早かったのはやっぱオンラインショップの、うん、手こ入れですよね、はい、これは実際に前々からやっぱ課題意識はあったので、うん、はい、早からやらなきゃいけなかったので、なるほど、まあ、いいタイミングだったというか、そういうことですね。何か僕らも例えば Zoom のミーティングがスタンダードになったことによって、はい、今まではこうリアルなアポしか取れなかった人たちが遠隔で気軽にお話ししていただけるようになったっていうようなメリットも結構あるんですけれども、うん、このあたりの部分が、まあ、今回の件で少し追い風に変わったなとか、今まで少し逆風だったなって感じてたことが、うん、ちょっと見え方変わったなみたいな出来事ってあったりしますか。まあ、そうですね、実際言うと、さっきのオンラインの売り上げもそうですけど、なんだろうな、おうち時間とか、まあ、おうちでお食事をされるとか、あるいはお子様が休校でご自宅にいるっていうので、うん、やっぱ3食おうちで食べる時間とか機会が絶対増えてるんですよ、うん、はい、その時にやっぱ お箸って買いやすいよねっていうを、うん、いろんな人から、まあ、言われたしアドバイスもしたので、ああそれをちゃんとアプローチすれば、うん、ちゃんとお客様に届けられるなっていうのもそうだし、やっぱお打ち合わせももちろん、リアルにはなかなか会えないけど、うん、逆に言うとしっかり余裕が僕自身もやっぱできたので、うん、まあ、今までってほぼ月の3分の2ぐらい会社にいなかったんです、はい、うん、だからその打ち合わせのやりやすさ、件数もちろん減ったけど、うん、1本ずつ丁寧にこうやってオンラインとかで話して詰められることもできたし、はい、逆に言うとやっぱ製造を今までなかなか 入れなかったんですよ、はい、で一緒に製造に入ったりとか、うん、今ちょうど4月から新入社員も2人入ってる。なるほど。の子たちと一緒に働ける時間が作れたりとか、はい、うん、結構なんかゆとりはあるし、うん、実際に
やらなきゃいけないことが、まあ、より丁寧にできるようになったのは結構プラスかなと思います、ね。なるほど、うん、この前あのモノマガジンで、はいはいはい、商品が紹介されて、はい、でそれを紹介するポップを社員の方がこう作られたりとかしてるあの写真を拝見したんですけれども、本当にああいうのってすごいなって僕、うん、本当になんかあれですけど、なんか身内を褒めるようであれなんですけど、いえいえ、すごいなと思うんですよ、うん、で僕は別に指示を出してないんですよ、うん、あれでもちろん忙しければあれはおそらくできなかったと思いますよ、はい、もう、まあ、余裕があるからああいうのをやっぱやってくれる、うん、でもあれ作業労働時間外でやってますからね。ああなるほど、できて、うん、貼ってくれたので本当にありがたかったし嬉しかったんでしょうね。しかもね、うん、私やっぱね、そのリアルに来ていただいた方が目に留まるじゃないですか、うん、あみたいな。でこうやって情報発信するとなんか間接的に褒めていただけるから、うん、いやすごいっすねみたいな、こんなのやってる、そういうのはやっぱ直接本人にも伝えられるし、はい、いや、いい時間なんじゃないかなっていうのはすごい感じますね。なるほど、まあ、コミュニケーションを取る時間が増えたことによるメリットですよね、そこは。だしやっぱ今注文が落ち着いてるから、はい、新しい商品今実はガンガン作ってるんですよ。おお、なるほど、新商品を開発してると。ちょっとこういう色があった方がいいとか、はい、こういう形があった方がいいとかをやっぱ作ってるんです今、うん、うん、それがあると、まあ、こういうのも実際余裕がないとできない、うん、それを時間かけながらやってる、うん、なるほど、未来への投資じゃないですか、商品代、はい、うんうんうん、山崎さんのその機動力っていう強さ、うん、パワーっていうところにと、僕もう一つここの力の部分っていうのはすごいなと思っているのが、うん、人を巻き込んでいく力なんですよね。熊本のデザイナーさんと一緒にこう PR やってみたりとか、うん、あと商品開発はもちろんそうなんですけれども、いろんな人と接点を作って、うん、まあ、コミュニケーションを取って巻き込んで自分たちのブランドのパワーに変えていく、うん、そこはすごいなと思ってるんですけれども、それもやっぱりこう意識して動かれている、うん、ですよね。もう当然そうですね、まあ、もちろん全部が全部、ね、うん、なんか意図的になんか打算的にやってるわけじゃないし、うん、でも普通に人と会うのが好きだし、もともとそうやってつながりを持った方が、うん、本当にうちの商品とかうちの会社とか、はい、うちで働いてる人たちのファンになってくださって、うん、なんか勝手になんかここの飲食店さん会うと思うんだよねとか、おー、なるほどそういうのをやっぱ話していただけるのがありがたいんですよ。なるほど。でも今こう勝手にファンになってくれてってさらっとお話しますけど、うん、やっぱファンになってもらうってそれなりの理由がなかったりとか共感できないと当然できないと思うんですけれども、うん、自己分析した時に、まあ、山地区のファンがこう外に自然発生していくっていうところはどんなところに要因があると思いますか？なんなんでしょうね。もちろん品物がいいっていうのは大前提だと思います、はい、うん、もちろんやっぱ暮らしの道具としていいものを、まあ、ある程度適正なというか、まあ、お買い求めしやすい価格で提供するっていうのが僕らのモットーだし、うん、うちは女性が多いんですよ、はい、だからうちの商品というかお箸を買うのって大体女性なんですよ、うん、ご家族分買われるのはまだ女性が多い、はい、うん、ではい、まさにうちで働いてる人たちとか作ってる人たちが実際の買う、まあ、買っていただくお客様の層と一緒なんですよね、うん、はい、だからその方々が欲しいなっていう、うん、いうものは社員さんが欲しいなっていうものと結構なんか同じような形になっている、うん、なるほど、うん、結構、商品としてのクオリティだったりとか、はい、拡大とかデザインとかに反映されるのが一つ、うん、でもう一つはやっぱ僕らのなんかものづくりに対しての姿勢とか、はい、やっぱその竹を切る人たちも儲かるようにとか、はい、うん、そういうなんか企業の姿勢は結構ご共感いただいている部分は
多いのかな。あ、もう自分たちじゃなくて自分たちの仕事を支えてくれる方々への思いっていうところですよね、うんうん、本当にやっぱ思いとかの部分はすごい、多いかなと、うん、なるほど。教育しやすいんじゃないですかね。うん、正しさっていうのは僕らはすごい重視してるんですよ、ものづくり。商品の良さは本当にもう当たり前の世界じゃないですか、うん、はい。で、やっぱそれを作る上での正しさ、なんかその生産背景もそうだし、そのなんて言うんだろう、うん、損をする人がいないとか、うん、そういう買い叩きがないとか、なんかそういうのをなんか求められてるよ、世の中だから、それをなんかずっと続けてきたっていうのは、うん、今になってなんか価値を持ち出したのかなっていうのは思います。なるほど、うん、じゃあ商品のクオリティと自分たちの姿勢っていうところがファン作りにおいて2つのすごく重要な要素になってるっていうことですよね。うん、わかりました。まあ、それを踏まえてなんですけれども、まあ、ここから先はより聞いてる人とか職人さんも結構聞いていらっしゃると思いますし、また別の職人じゃなくてビジネスをやってる方とか、結構まあ今苦しい状況に追い込まれてる方も多いと思うんですけれども、その方たちのちょっとヒントになるお話ができればなと思うんですけれども、この先、まあ、この状況をどういう形で乗り切っていくのか、あるいはなかなか先は読めない時代なので、こういうことをやっていこうっていう、いわゆる行動計画だったりとか、そのあたりの何か今現時点での思いみたいなものを聞かせてもらってもいいですか。そうですね、はい、現状やっぱりその僕らが今考えていることは、やっぱその売り上げを作るももちろん大事なんですけど、お客様の手元に、あるいは食卓にいかにお箸を届けるかっていうことなんですよ、うん、それを一つの手段としてオンラインショップっていうのがもちろんあるし、まあ、SNS での情報発信っていうのもあるし、うん、あるいはもしかしたら、まあ、メディアに取り上げられることもあるかもしれないけど、はい、なんか今後その上でやっぱ今僕らのお客様もしんどいじゃないですか、特に飲食店は、うんうん、すごく、まあ、今飲食店様が本当に厳しい状況にある中で、なんて言うんでしょう、なんか先払いシステムみたいなのが今結構、うん、そうですね、はい、で、ただもちろんあれも素晴らしい形だけど、実際にやっぱなんて言うんでしょう、あれって売り上げを言ったら前借りしてるような状況になってしまうので、うん、はい、それをなんか僕らのお箸を買っていただけたらなんか応援できる形になる、うん、逆にお箸そのものが未来へのチケットになるような、うんうん、僕らもある程度そのお箸をお客様に届けられるし、その僕らのお箸を使っていただける飲食店様の応援になる、うんうん、形でなんかできるかなっていうのは考えています。はい、うんうん、なるほど。うん、なんかお互い様じゃないですか、本当に。そうですね。なんか、うん、まあ、自分たちだけで残ってはいけないですからね、もう何よりも。なんか、うん、みんな辛いし、なんか実際僕らも辛くなってきてますけど、うん、なんか辛い人って本当にたくさんいるし、はい、だからこそ、僕らが今できることをやっぱやった方がいいのではないだろうかと、うんうん、もちろんなんか無理をすると続けられないので、はい、まあ、僕らのお箸をなんか使って何かみんながなんかハッピーになるような首、はい、うんうん、が今できないかなっていうのをちょっと今トライしてますね。なるほど、うん、まあ、この先本当にどうなるかはもう読んでも仕方ないレベルのことだと思いますし、誰も当てることができないと思うんですけれども、この先多分業界だったり、まあ、国のもう経済も含めていろいろと淘汰されることもあれば伸びていく人たちも当然いると思いますし、いろいろ変化起こると思うんですけれども、この先こう生き抜いていくために一番大事にしなきゃいけないかなって今思ってることって何がありますか。
難しいですね、うん、僕はこういう時こそなんか人としての正しさはすごい問われる気がします。なんか思いやりもそうだし、なんかそのしんどくてもやっぱやダメなことはやっちゃダメだし、はい、なんか辛い人にはなんか無理のない範囲で大丈夫って言えるような正しさは本当にいいんじゃないかなと思います、うんうん、辛い状況の時にやっぱ一番汚い部分って出てくると思うんですよ、うん、まあ、苦しいと余計に、ね、出やすいですよね、うん、組織も。でそれがいやコロナだから仕方がないじゃないかっていうのはあまりにも寂しいし、うんうん、それって本当に大きなものを失うと思うんですよ、うんうん、なんかお金以上に、はい、そこはなんか最後の最後まで曲げたくないなっていうのを思います。なんか人の正しさが最後は報われると信じてやりたい。なるほど。でもそういう思いがちゃんとある人の背中をみんな押そうとしますもんね、ですかね。なんかもちろんそれを打算的にやるのもまた違うんですけど、うんうん、けど大事じゃないかなと思います、うん、だから多分先が見えないからみんな不安だし、うん、そのなんていうんですか、実際にやっぱもう手段選んでられない状況が出てくるかもしれないんですけど、うんうん、けどな長くなるからこそこれ、うん、正しく向き合っていかなきゃいけないし、うんうん、それでなんか人の助けをいただきつつ、うん、なんか正しさを貫けるのも一つの強さじゃないかなって思うので、うん、なるほど、うん、辛いのは辛いって言っていいんじゃないですかね、うん、そうですよね、そこはね、うん、もうなんかこの間今まで動いてつながってきた人に支えられてますやっぱ、うん、なるほど。提示いただくし、こういうふうにお箸使いたいんだけどどうかなってご提案いただくし、うん、オンラインもやっぱ最初に買っていただいたのって、うん、個人の僕のつながりのお客さんだったり、個人だったりそのお友達なんですよ、うん、だからそういう方々に本当に支えられてんだなっていうのをにじみと感じるこの球場というか、なるほど、状況だからこそ、うん、ということですね。それはなんかすごい感じますね、うん、なるほど、ね。まあ、僕ら日本って仕事図鑑としても関わってるあの映像を撮らせてもらった人たちだけじゃなくて、それ以外のところでも関わった人たち、うん、まあ、形は変わるかもしれないんですけれども、あのなんとかこう生き抜いてほしいと思いますし、うん、まあ、今僕らができることっていうのは支えるっていうレベルのことすらできないと思うんで、何らかこう元気がこう持てるような、元気を与えられるようなメッセージを発信していくっていうぐらいしかできないかなと思ってこの番組やってるところもあるんですけれども、うん、まあメッセージって言ってしまうとちょっと上からこう言うようなイメージになっちゃうかもしれないんですけど、なんか山崎さんのところ、山崎さんから日本のこういわゆるものづくりやってる人たち、地域でものづくりやってる人たちに対して何か思いを最後伝えていただけると嬉しいなと思って。そうですね、まあこういう苦しい状況、まあ工芸の分野に関してはやっぱそのこう、まあ、今さらにまさに苦しいですけど、まあ、苦しい状況ってずっとあると思うんですよ、けど、はい、こういう時のことをなんか未来を思い浮かべるというか、なんか何々したいを大事にしたいなと思うんですよ。なるほど、うん、いいセリフですね。そうなんですか。その実際になんか忙しくなくなる注文をすると、はい、やっぱ何やっぱ焦るんですよ、暇って、うんうん、逆に言うと何々しなきゃがなくなって、こういうのあったらいいなとか、うん、こういうのやってみようかなっていう、なるほど、そのなんか希望とか、うん、夢とかを語るのが今で唯一できることなのかなと思います。なるほど、なるほど。辛い人たちはいつでもいるし、どの時代でもいるんだけど、なんかその厳しい状況と夢を語るのってやっぱセットじゃないと前に進めないんですよ。うん、なんとかしなきゃだけじゃ辛いし、うんうん、今こうだからこうしたいとか、
なんかこういう業態を作りたいっていうのを今なんかそう夢を膨らませたり夢を語ったりする場を、うん、なんかこういうオンラインとか使いながらやると前向けんじゃないですかね、うん、なるほど。だからそういうのをやりたいですもん僕。なるほどね。そうですよね。もう本当にでも他の人の〇〇したいをこうみんなで共有するとね、モチベーションも上がってきますよね、うん、なんか自分もやろうって励まされる気がします、うん、逆にそれ実は今までやってたんだっていう人も出てくるかもしれないじゃないですか。あ、なるほどなるほど。それをじゃあ教えてよみたいなのも今後あるかなと思うんですよ、うん、なるほど。今までその〇〇したいっていうワードをきっかけにつながらなかった人つながるで面白いし、うんうん、そうですよね。リアルしか選択肢がなかったけど、うん、オンラインでこう話せることが少し慣れてくると、うん、遠くて今まで会えなかった人たちもこういう形でねお会いできるケースも増えますもんね。そうですね、はい、そう、だからこの映像を見た人にね、はい、やっぱ見せましてほしいです、うん、そうですよね。何々したいですよみたいな、やりましょうよみたいな欲しいっす。何かじゃあ僕らのツイッターの中でもちょっといいハッシュタグが生まれたのでつなげていきたいと思いますね、はい、そういうのね、いいっすよね。やっていきましょう、ぜひ。はい、ありがとうございました。そろそろまだまだ全然ちょっといろいろ話すことあるなって思ってるんですけれどもそろそろ時間なので終わりにしたいと思います、はい、あの前編後編2回いろいろお話聞かせていただいてありがとうございました。ありがとうございます。こちらこそ。また映像を作ったりとか何かのイベントで手仕事図鑑でリアルでまたお会いできる日が来るのを楽しみにしていますので、またツイッター等でいろいろと絡んでください。はい、はい、こちらこそでありがとうございます。本日は山崎さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。次回のゲストは山崎さん、どんな方がいらっしゃると思いますか？やっぱ工芸系なんじゃないですか？違うんですね。あのこの番組はですね作り手と伝え手を交互に呼んでいきたいなっていう思いもあったりするので、来週は縄跳びパフォーマーという肩書きで活躍されている仮想翔一さんという方をお呼びしようと思ってます。すごいです。縄跳びパフォーマーって何ですか？分かんないですよね。すごく珍しい肩書きなんですけど、実はあのシルク・ド・ソレイユで活躍されていたパフォーマーの方で、はいはいはい、僕らも地方創生のお仕事を一緒にやったことがある方なんですけれども、六重跳びができるという面白い方で、六重跳び、はい、しかも縄跳びもやりながらブロガーでもあるそれは同時ないんですよねなので気になりますよねなので山崎さん、来週は視聴者としてぜひ真相を楽しんでいただければと思います。口は触れ幅がすごいです、ね、なんか楽しみに、ちょっとこう、はい、ぜひ楽しみにしてください。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。これからの時代の真を考える番組、真相。ご視聴ありがとうございました。